やっぱこうするんだろうね。で、綺麗にほら、こうなってるでしょ。で、これをどっかに出荷するのかな。ああ、いいですね。かっこいいですね、ダブル。そう、この前花巻かどっかでひっくり返って傷ついたもんな。綺麗。よし。
手順を戻してください。ご連絡に注意です。しばらくお待ちください。